ジャッドゥイナウ。やるなら今しかねえ。今宵の酒もあてもうまかろう酒場放浪、Kの酒場放浪in天童。Kチャンネルの合言葉、Just do it now。 やるなら今しかねえ。本日我らが訪れたのは天童市。山形県にある天童市は将棋駒と温泉の町として知られ、町には将棋駒のモニュメントがあちこちに点在しております。そして効能豊かな天童温泉は山形県を代表する温泉地の一つで、近郊には山寺など山形観光の拠点としても大変人気があります。ですが今回我々は夜に訪れているので、将棋でもなく温泉でもなく天童市の夜の街をぶらりとしていこうと思います。そう、 K の酒場放浪記、いつもはショート動画ですが今回は本編でやっちゃいます。今宵も楽しい夜になるといいですね。 Just do it now。 本日もよろしくお願いします。はい、K さん、やってまいりましたね。ここはどこですか？王将といえば大阪しか出てない。何点餃子しか出てない。将棋といえばやっぱり山形県天童市でございます。おほら、湯の町天童、七つの旅に大手。ここにもポストも。すごいね、将棋の町だね、本当。ポストが将棋。一応ね、温泉が一応有名なのかな、この辺は。ですね、もう、うん、あっち側に行けば一応月山からは約1時間はいですね、はい、うん、まあ日中だったらね観光案内できるんだけど、もうちょっと夕方に差し掛かってるから、はい、ね、観光は別の YouTube の方に見てください、はい、じゃあ、あ、でもあ違うのかな、 K の酒場放浪。もう私はもうフル任せですか。マジで。いやもうやっぱりさ、もう観光客らしく観光客っぽいとこに行こうよ。はい、天童温泉街にある横丁。はい、じゃあ横丁とどこに入る？ビールです。なんか言ってください。お疲れ様でした。今日もガッサン東横丁ガッサン、はい、ガッサン。ケイさん、最初に串カツ屋さんに来ましたから、はい、任せる。半熟卵なんかマッシュ、マッシュルームエビ系。ほっこ。いける。うん。ホタルイカ。何これ。山形の名物だし。だしの。いやいや。けさそれなんですか。天童の酒。天童酒。多分そんなに高くないので。地元。地元の人も飲みやすいかな。有名なんでしょ。いやもう大きいっすよ。顔真っ赤だけどさ、お酒何杯目？3つ目です。いやけもう眠くなってきちゃうから。今回のために安いのだけど将棋盤を買ったんです。8大手とか言うために。ただ
家に忘れてきた。家でやれってことで。あ、すごいね、ここでできるんだね。詰将棋は自分でやる、うん、これできるんや。これはしごすべきって書いてあるよ。カツの次はトイレ行きたい。じゃあ2軒目、はい、私日本酒ハイボール、はい、これはギンギンハイボール、はい、まあ終わり場所これ何？これ何？これ何？ただこれ映したからね、今ね。サイズ感。じゃあね、私頼んで。めっちゃギンギンハイボール。でかいよ。この V の字のやつね。いい感じのソーセージだね。はい、こちらは。しみしみ梅を組み合わせ、じゃあこちらは、こちらは、うん、もう今回もまた天童の酒です。ああ岩坂さんの特別純米酒、うん、美味しいよ、どっちも。地のものを楽しまないと、やっぱここに来たらここでしか食べれないっていうか、そのお魚とお酒と、ごめんお魚って言ってました、自分のとこ行って自分のとこ行ってしまった。ちょっとやっぱ俺も魚みたいな。ということでちょっとね、マシューをせっかくだから天童温泉に温泉を味わいたい。足湯ですね。ここはホテル王将さんのとこなのかな。はい、フリーなんだよね、まず。じゃあ足湯を。熱いな。あ、いや眩しいっす。ライトアップしました。強いっす。ライトが思ったより強いっす。あ、でもいい、もっとかけ。あ、美味しいお酒をいただきましたね。はい、やっぱり天童といえば出羽坂。もうね、疲れ切っててね。水車、木そば、はい、やっぱり天童に来たらここちゃんとこっちも。あ、はい、はい、わかりました。はいはいはい、ということで入っていきます。はい、ケイさん、あのガッサンでさ、ガッサン、うん、はい、この光景できなかったからさ。ああ、そう。俺の大好きなゲレビシュがもうちょっと体力の問題でもう終わって、うん、戻った頃に終わってました。はい、え、それは何ですか。今手元にあるものは、鶏中華そば。ああ、だよ。あ、これですね。元祖鶏中華。そば屋でしか味わえない。そば屋の。はい。もともとはまかないでやったみたいなんだけど、人気がありすぎてどんどん。あ、そうなんだ。はい。勉強してきたね。好きだから。専門分野。どっちかって言ったら。雪山ですよ。見て。鶏、うん、鶏が入ってて、鶏とあと天かす、あ、結構ね、透き通ってる。あ、綺麗じゃん。そうだね。麺は中太ちぢれ麺。はい、なのかな。どうぞ。はい、どっから行けばいいの。いや、麺じゃない。はい、終了。
まあ、今朝夜の天童を巡りましたが、はい、ね、本当は日中からね、あのせっかくだから巡りたかったところもあるんだけれども、まあ、せっかく夜の、まあ、天童というところで、はい、はしご酒、あ、今日は疲れました。いやー明日マジ登る、はい、上がるわ、はい、上がるよ、上がる、上がる、上がる、全然ということで大丈夫かな、マジで。ジャズドゥイナイ、やるなら今しかねえ。